どうもボーイです。今日は、スニーカーを購入したので、そちらを紹介したいなと思います。で、今回購入したのが、ナイキのスニーカーなんですけれども、まず箱が、こちらの黒箱になっています。そして今回購入したスニーカーが、こちらになります。はい。今回購入したのが、ナイキのジョーダン1の、クリムゾンティントカラーになります。はい。そして今回ね、こちらのジョーダン1なんですけれども、海外のセレクトショップのエンドというところで、抽選が当たって購入できました。今回初めてエンドで抽選が当たりました。で、今回、こちらのモデルは、海外の方だと、先々週ぐらいに発売されたモデルで、ちょうどね、サカイとナイキの LD バップルと、リリース日が被っていて、そのついでに抽選していて、今回ね、たまたまゲットできました。はい、早速なんですけれども、まず付属品の方が、ピンクのシューレースと、グリーンのシューレースがついてきています。で、一応ね、デフォルトで黒のシューレースも、ついてきています。はい、そしてね、今回カラーブロックなんですけれども、人気モデルのブレッドやシャドウと、同じカラーブロックになっています。そしてね、今回こちらのカラーリングなんですけれども、ブラックとピンクとホワイトの、3色になっていて、こちらのピンク自体はちょっと薄めのピンクになっていて、サーモンピンクに近いような、カラーリングになっています。で、ミッドソールが、ホワイトになっていて、アウトソールも、ピンク色になっています。そしてね、今回気になるのが、ペブルレザーというものと、スムースレザー、こちらの2つのレザーを使用してるんですけれども、こちらのペブルレザーというものが、結構ね、近くで見てみるとわかるんですけれども、細かい脂肪というものが、たくさんついていて、結構こちらは好き嫌い分かれるのかなと思います。個人的にはこのピンクのカラーに、黒のペブルレザーを使用することで、結構ね、カラーリング自体が引き締まった感じがして、あとね、高級感もなんかちょっとあって、個人的にはいいかなと思います。そしてね、今回こちらの履き口なんですけれども、メッシュを使用してるんですけれども、非常に触り心地のいいメッシュを使用しています。そしてインソールなんですけれども、今回ねピンクなんですけれども、ちょっと色がね強めのピンクになっています。はい、ということで、早速履いていきたいなと思います。My head is dizzy like
い、いかがだったでしょうか。で今回、こちらのジョーダン1なんですけれども、まあ、今回はちょっとねそこまで人気自体はなかったと思うんですけれども、まあ、それでも個人的にはやっぱりジョーダン1はこのカラーブロックが、すごい好きなのと、あとねピンクのカラーも結構好きなカラーリングなので、まあ、個人的には結構ね買いなスニーカーかなと思いました。まあ、ジョーダン1は毎回、ね、すごい競争率が激しくて、まあ、普段ね欲しくてもなかなか買えないスニーカーなので、まあ、今回みたいにね比較的購入しやすいとねすごいありがたいなと思います。今回もね普通に購入できて良かったなと思いました。はい、ということで、今日の動画は以上となります。良ければ高評価と、チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。では本日もご視聴ありがとうございました。